よーし、今日何しよっかな。とりあえず部屋の模様替えでもしようかな。よいしょ。いて、え？なんか飛んできた今。なんか銃の跡みたいなのあんだけど。おお、ちょっと待って。おお、もう、え、ガラス割った。なんか撃たれてるよね、やっぱ。ん？なんかいる。待って。ん？ちょ、え？ケナ太郎じゃないか、あれ。おい、ケナ太郎、お前。おお、俺じゃよく気づいたね。よく気づいたね、じゃねえよ。おい、なんで撃ってくるんだよ、よいしょ。俺、プロスナイパーになりたくてさ、ちょっとその練習としてお兄ちゃんをターゲットにしてたの。もうふざけんなよ、お前。危ないだろ、死ぬだろ。おい、降りてこい。あ、降ってこいって言った？降ってこいじゃない。ちょ、死ぬ。おい、とりあえず危ないからやめろって。まあ、でもこれ使ってる弾どんぐりだからさ、まあ、ちょっと痛いだけでしょ、これ。確かに、あ、ダメージはあんま食らわなかったけど。本当に危ないのはね、こういうやつだよ。こういうやつ、何持ってる？あ、TNT。 やばい、絶対危ないやつじゃん。おい、やめろよ。うん、やばいでしょ。これ使ってみるから見てたね。いや、使ってみるって何？え、俺飛んできた。おい、爽快だぜ。おい、やっちゃってる、やり返してみなよ。おい、まあ、ふざけんなよ。爽快だぜ。おい、家が待ってって。じゃあな、じゃねえよ。いやー、スナイパーの練習楽しい。おい、家が、ケナスユチャンネル、どうも、弟に家を大爆破されました。ケナスユでーす。完全にやられました。まあ、いいですよ。この家ね、セーブ取ってあるんで、いつでもパッと出せるんで大丈夫なんですけど、あいつ言ってましたよね。悔しかったらやり返してみなーって最後。ということで、本日の企画は、プロスナイパーを雇って、ケナ太郎を暗殺していこうと思います。今日の動画面白そうって思った人はね、高評価お願いします。ということで、最後まで動画見てください。ケナスユちゃん、はーい、ということでね、今回プロスナイパーに来てもらいました。あ、いた。お前か、俺を呼んだのは。はい、そうです。俺を呼んだということはどうなってもいいということだな。おお、かっこいい、かっこいい。俺に倒せなかった人間はこれまでたった一人しかいない。おお、一人は倒せなかったんだ。なんだ、文句でもあるの？あー、ごめんなさい、何持ってんの？爆弾持ってる。ちょ、投げないで。やっちゃうぜじゃなくて、おい、すごい爆発したけど。まあ、俺は一人倒さないと言ったかな。あれはそいつが化け物すぎただけだ。今回のターゲットぐらいなら一発で仕留めてやると約束する。おー、頼もしい。それじゃあちょっとよろしくお願いします。まずは相手の家を知りたいな。俺を友達だと言って相手の家にあげてくれ。なるほど。でもその姿じゃ。ああ、スナイパーというのはな、変装も得意なんだ。こうやって変装すれば問題ないだろう。おお、すごい、友達に見える俺の。それでは、俺を連れて行ってくれ。名前はどうしよう。なんて名前ですか？ウチヌクオだ。ウチヌクオ、ちょ、ウッチーにしよう、ウッチー。わかった。おー、ケナ太郎何してんの？お邪魔しまーす。おいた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 。お兄ちゃんどうしたの？いや、ちょっとさ、今日紹介したい相手がいるんだけど。紹介したい相手？そう。ウッチー入ってきて。ウッチー、ほら、ウッチーくん。お前が今回のターゲット。ちょ。ターゲット？いや、なんでもない。今日からね、ケナスユチャンネルに出演することが決まったウッチーくん。俺の友達なんだけど。いや、ケナの友達のウッチーだ。お、いいよ。なんか渋いな。渋いでしょ、かっこいいでしょ、ちょっと。友達、分かった。何する？まあ、とりあえず最初だからさ、ケナ太郎の家とか案内してあげてよ。まだ分からないことだらけだから。大したあれはないけど、ここが俺の勉強部屋。はい。で、ここがロッカーで、ここが机で、ここがテーブル。で、ここでベッド。なるほどな。ケナ太郎くん、素敵な家だね。すごい、窓ガラスが多くて、ちょうどいいよ。ちょ、何の話？いや、こっちの話。なんか変だよ、あの人。いや。ちょ、ウッチーくん帰ろうか。もう十分だ。十分。よし。完全に作戦実行できる。はい。じゃあね、ケナ太郎。わぁ、もういい。なんで、じゃあ部屋紹介しただけじゃん。よいしょ。え？バイバーイ。まあいいや、ご飯食べよ。いや、完璧だったな。いや、だいぶ危なかった。まあでも、あの一瞬でもう分かったんですね、ケナ太郎の倒し方。完全に分かった。あの家は、キッチンの周りに窓ガラスが多い。だから、夜ご飯のタイミングで作戦決行するぞ。分かりました。それじゃあ俺は、スナイパーの準備をする。お前はこれを、あいつの家に届けてくれ。頼むぜ。はい、分かりました。じゃあ、お願いしますよ。作戦実行だ。ケナスユチャンネル。
よーし、夕方になってきたし、そうそう、ケンタロウの家行くか。食べ物も用意したし、オッケーかな、これで。おーい、ケンタロウ、あ、いたいたいた、お邪魔しまーす。わー、お兄ちゃん、どうしたの？いやいやいや、ちょ、ケンタロウ見て、じゃじゃーん、ピザとか見て、もらっちゃった。うわ、ピザだ、どうしたのそれ。いや、ウッチーからね、これ食べていいよって言われたから、ちょ、一緒に食べない？ウッチーはどこにいんの？で、ウッチーはもう帰った。門限が16時までって。16時だって、門限。あ、ちょうどいいよ。俺もさ、見て、ケーキ買ったんだよね、近所のケーキ屋さんで。おー、いいじゃんいいじゃん。じゃあこれも置いて、よし、パーティーだ、パーティーだ、よし、イエーイ。これでいいのかな。どこから狙ってんだろ、スナイパー。うっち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 、あ、いやいやいや、うっち、あそこで待機してる。じゃあ食べようか、ケナ太郎。おいしい。もうもぐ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 食べすぎてお腹がいっぱいだよ。おいしい、おいしいね。いだ、ん、どうしたケンタロウ。なんか今チクってした、背中が。あ、いた、ん、なんか銃の跡。え、なんか今背中撃たれた。あれ、生きてる。何、もう、何、いた、ほら。あれ、ケンタロウ、大丈夫？今なんか銃当たったでしょ。もう、野生のスナイパーかな。あ、そこいるよ、野生のスナイパーが。野生のスナイパー、あ、バレた。ちょっと、痛いから、こっち側で飯食おうぜ。くそ、こいつ強えな。キャンセルチャンネル。くそー、昨日うまくいかなかったじゃないですか。まあそんな時もある。俺は1日限定じゃなくて、あいつを倒せるまでいつまでも手伝ってやるからな。あ、本当ですか。今日はな、最高の作戦を考えてきた。ケナスユ君がターゲットの家の前に罠をつける。そしてそこに落ちたタイミングで俺がスナイパーを頭にボン、頭にボン。これなら絶対に逃げられないだろ。なるほど。って待って、え、俺が罠作るの？当たり前だ、俺は一流のスナイパー。仕事の前にスナイパーライフルの手入れをしないといけないからな。嘘だろ、俺がお金払って頼んだのにやらないといけないの？できないなら帰る。わかりました、わかりました。それじゃあ頼んだぞ。はーい、んー、よし、じゃあ罠作るか。とりあえずケンタロウ今どこにいんだろう。なんか朝食でも食べてんのかな。よし、じゃあ今のうちに罠作っていこうと思います。いや大丈夫かな、あのプロスナイパーさん。さっきケナタロウに弾当てたけど、ケナタロウ全然ダメージ食らってなかったし。よし、2マスぐらいでいいでしょう。2マスだったらすぐ上がってこれないから、この間にスナイパーぶち込んでもらおう。でパンプキンパイここに置いとこう。よーし、できたできた。どこら辺だったっけな、見えないでしょこれ、わかんないんだけど。あ、ここだ。おー、できた。ここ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 、ん、おめでとう。え、なになになに、え、ケナタロウ、いつの間に。ちょ、おー、おい、落ちちゃった。おい、いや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 、全部気づいてたよ。え、ほら、いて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 、なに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 、何投げた。もわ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 、自分の姿見てみな。何、自分の姿って、え、なんか手の色が、で、え、なになにこれ。ちょ、これね、俺のケナ太郎みたいな色にさせるドッキリ。なんでそれ、おい。だって昨日スナイパーで撃ってきたのあれもお兄ちゃんでしょ。残念だけど、あんな雑魚いスナイパーじゃ俺は倒せないよ。なんでバレてんだよ。ま、これよく見たら違うけど、遠くから見たら同じだし、スナイパーも見間違えるだろこれで。ちょちょ、嘘、え、嘘でしょ、そういうこと。じゃあバイバイお兄ちゃん。おい、待って、撃ち抜かれないように気をつけてね。ちょっと待って待って待って、どっかスナイパー狙ってくる。 I'm ready。 え、ちょっと待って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 、シュート。え、痛い、やばい、痛い。ちょ、シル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 、出ないと。ガー、くっそ。キャンセルチャンネル。いやー、先日は大変だったか。まあそんな時もある。いやいやいや、あなたが見間違えたせいで俺殺されちゃったじゃないですか。なんだ、文句があるって。あ、ちょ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 、投げないでそれ。それにしてもこのままじゃ厳しいな。どうしたらいいんだ。おい、何かあいつの苦手なものはないのか。苦手なもの、ケナ太郎の食べ物とかじゃなくてもいい、何か苦手なものだ。あ、待てよ、あれだ、あれあれあれ、あいつあれ泳げないです。なるほど、それで作戦を立てるぞ。あ、はい。今回はうまくいくだろうな。信じますよ、本当に。信じろ、俺を誰だと思っている。ヘッポコスナイパー。よし、ターゲット変更だ。ちょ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 、もう、わかりましたわかりました。ケナスユチャンネル、イエーイ、海だぜ。じゃあちょっとケナ太郎、俺準備してくるから先ちょっと遊んでていいよ。あ、いいの。うん、じゃあね。はい。よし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 。あいつこれからやられるとも知らずに、のんきなもんだな。あれ、どこいる、スナイパーさん。プロスナイパーさんどこいる。あ、いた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 。あ、ウッチーの格好になってる。よし、いい感じだな。それじゃあ早速詳しい作戦を発表するぞ。はいはいはい。ステップ1、泳げないケナ太郎くんを船に乗らせる。そして沖に出たところで船を壊す。はいはいはい、壊す。そして海に落ちて
溺れてもう動けないってなっているところを倒す。なるほど、完璧じゃないですか。壊す船だがな、君はケナ太郎くんと合流して俺が扮する船レンタル屋さんから船を借りてくれ。なるほど、わかりました。船借りたらいいんですね。そこから俺が壊れかけの船を提供する。オッケーっす。じゃあちょっと行ってきますね。おーい、ケナ太郎、いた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 。そういえば準備してきたっていうのはちょっと船借りれるみたいだから、船借りない？おー、船いいね。そうそう、もうレンタルできるから。こっちこっち、さっき借りてきたんだよね。お、どこどこどこ。あー、いたいたいた、レンタル屋さん。おー、ここか。よいしょ、じゃあ船貸してください。あー、貸してやろう。え、うちいや、うちなんか船のレンタル屋さんしてるらしいよ、バイトで。あー、そうだ。じゃあ行くよ、ケナ太郎。はい、スタート。おー、すげー。待って、どうした？なんか結構沖の方に来たね。いや、見て、深いぞ、めっちゃ。よしよし、結構沖まで来たぞ。これでここら辺で船が壊れたら完璧、ケア太郎倒せるでしょ。いや、やばいね、ここで船壊れたりしたらもう終わりだよ。な、何急に船が壊れたりしたって。あ、いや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 、よし、そろそろいいかな、船壊すか。今です、壊してください。よし、壊れた壊れた壊れた。よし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 、どうだ。ん？なんだ？え？ケア太郎？急に船壊れちゃったね。どうしたんだろう？え、ちょちょ、え？ケア太郎？それどうなってんの？え？いや、俺泳げないからさ、沈む前にちょっと高速で走ってるだけだけど。水面をこいつ走ってやがる。おかしいおかしいおかしい。どういうことだよ。そういえば、この辺の海、化け物住んでるらしいから気をつけるんだよ。ちょちょちょ、そう、戻らないとやばいやばい。よいしょ、泳ぐか。おお、びっくりした。え、なんかいる。ちょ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 、化け物。やばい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 。うわ、バレた、こっち。ちょちょ、死ぬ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 。やばい、食べられる、追いかけ、やばい、死ぬ死ぬ死ぬ。逃げろ、ガー。キャラクイチャンネル。ちょ、一体どうなってるんだよ。まさか海の上を走れるなんてな。どうしよう、どうやったらあいつ倒せるんだ。すまないが、あんな化け物相手に仕事なんてできない。この話は終わりだ。俺は逃げさせてもらう。ちょちょ、え、そんな。もし他の暗殺者が必要っていうなら、これを渡すからここに行ってくれ。はい、なんだこれ、暗殺ギルド。早い、安い、強い、業界最安値の暗殺ギルドです。何それ、しかも安いって、なんか怪しすぎだろ。まあいいや、これに書いてある番号にかけてみるか。ケナスユーチャンネル。はい、ということで4日目です。昨日ね、雇った人に逃げられちゃったんで、新しい人暗殺ギルドで雇いました。お願いします。よろしくな。俺に倒せなかったのはたった一人だけ、あの伝説の暗殺者だけだ。おお、この人も倒せなかった人いるんだ。いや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 、化け物と出会っちまっただけだ。もうあんな失敗はしませんよ。はいはいはい、なんかちょっと急に心配になってきたな、そう聞くと。いや、落ち着きなさい。40年間で果たせなかった任務はその一度きりだ。それ以外の2436回の依頼は全て完璧にこなしてきた。すごいな、それはそれで。それじゃあ早速任務に当たろう。はい、よいしょよいしょ。え、なんかすごいの出してきた。え、何それ。よし、準備完了ですよ。え、ちょっと待って、これ使うの。え、スナイパーじゃなくて。スナイパーが一番かっこいいのは分かっている。だがミサイルの方が確実にやれる。それはそうだけど。くそ、まあいいや、セーブ取ってあるからいいよ。お願いします。準備はいいか。はい。最後に君の名前を聞いておきたい。あ、ケナスユです。いい名前だ。死ぬ気なのこの人。俺はこの任務で命を落とす。だが見ていてくれ、お父さんお母さん、タケシ、行きまーす。ちょ、離れた方がいいんじゃないかな俺。おらー、うわー、発射した。ちょ、待って、大丈夫、本当に大丈夫。来た。ちょ、自分のところに落ちた。あ、はぁ、うわ、待って、これはさすがにやりすぎたか。おお、ケナ太郎の家まで。ふぅ、簡単な仕事でしたね。え、なんで生き残ってんのあなた。覚悟の違いというやつですよ。覚悟の違い、まあいいや。ケナ太郎はと、あれ、いなくなった。よいしょ、待って、え、なんかあそこいるくない。よいしょ、え、なんか登ってきてる。あー、いてえ、よいしょ。ちょ、生きてるよ。え、なに、バケモンだ。え、俺にはかなわれ、逃げろー。ちょ、伝説のスナイパーさん。お父さん、お母さん。ちょー、嘘でしょ。それにしても待って。あー、いた。俺の弟どんだけ化け物だったの。うー、あー、お疲れ様。え、ちょっと待って、ケナ太郎が2人いるくない。これで俺の仕事は終わりだな。うん、ありがとう。よいしょと。おお、なんか買った。楽勝だったな。ということだ。ちょ、おい、どうなってんの。おー、お兄ちゃん、いやー、なかなか派手にやってくれたね。
いやいやいや、ってかなんでこの人生きてんの。いやいや、だって絶対お兄ちゃんはさ、俺のスナイパーの件仕返しに来ると思ったから、お兄ちゃんを打ち負かすために伝説の暗殺者って人を雇ったんだよ。伝説の暗殺者って、もしかして俺が雇った暗殺者が唯一倒せなかったって人がこの人かな。いやお兄ちゃん、まだまだ爪が甘いね。そう、今回は完全にしてやられた。それじゃあ報酬をもらおう。今回のドッキリこっちが負けたので、請求はこのバナナにお願いします。え、よし、この数日間での合計が2兆円だな。2兆円。伝説なだけあってお金も弾むね。お前な、払えるわけないだろ。払えるわけないだろ。おい、暗殺者さん、この人あげるんで、この人でどうにか許してください。払えないやつは全員こうだ。いた、待って、俺もの、なとこにリスポンした。おい、キャトル、ふざけんなよ。なんであいつ俺倒してきたんだよ。みんな、この動画が面白かったらチャンネル登録、高評価、コメントお願いします。チャンネル登録しないとあいつが家に来るってさ。怖、60万人目指してます。バイバイ。バイビー。